こんにちは、ぴょんです。平安時代から1200年以上の歴史を持つ栃木県の塩原温泉郷。全国トップクラスの口コミ高評価を誇る割烹旅館湯の花荘さんに宿泊しました。大きな旅館でありながら客室数はわずか11室。お宿は日光国立公園内の箒川が流れる塩原渓谷沿いに位置しています。チェックインは15時、広々としたロビーで手続きを行いました。山が装い始めた11月の上旬。館内のどこからでも美しい景色を望むことができます。お抹茶ともちもちのおまんじゅうをいただいてほっと一息ついたら、早速お部屋へと参りましょう。今回宿泊するのは最上級客室の出雲のお部屋です。料金は動画の最後に発表いたしますので、お部屋とお食事、館内施設やサービスの内容などからいくらか予想しながらご覧くださいませ。今年リニューアルされたばかりで新築のような清潔な香りがする室内。フルオープンにできる窓と広々としたテラスが開放的で、手すり壁にも透明のパネルが採用されていることで美しい景色を存分に堪能することができます。22畳のリビングダイニング、ホッとする雰囲気の10畳の和室、セミダブルサイズのベッドが2台入った8畳の寝室、大充実の設備を一つ一つ順番に見ていきましょう。まずはじめにリビングは明るいお色味の大きなカウチソファーと大画面のテレビが置かれたくつろぎのスペースです。そしてその一角にはデスクとチェアがあり、マイナスイオンを浴びながら作業をすることもできます。加湿器や充電器が置かれているお気遣いも嬉しいです。リビングと和室の間にはウォークインクローゼットがあります。衣類は館内着、サムエ、パジャマ、浴衣があり、浴衣には仮紐まで用意されている細やかさ。ゲストが快適に過ごせるようにと、至る所に思いがこもっていて温かみを感じました。11月からお部屋も衣替え。こたつでぬくぬくしながらいただくお菓子の美味しいこと。ちなみにお部屋の隅々やシャワーブースまで床暖房が入っています。ベッドはぐっすり眠れて頭がすっきり、体は軽やかになるシモンズ社のビューティーレスト。人が喜ぶものという感性工学を取り入れたマットレスです。枕元にはコンセントと読書灯が設置されています。それぞれのお部屋は扉で仕切ることも可能です。ダイニングスペースもゆとりのある設計。ドリンクコーナーを見てみましょう。コーヒーマシンはネスプレッソ。カプセルがこんなにたくさんあります。スタイリッシュなワインセラー。他のワインは有料ですが、なんとシャンパンはサービスです。デロンギのケトル、おしゃれですね。カウンターの下に冷蔵庫があります。なんと冷蔵庫の中身はすべて無料でいただけます。地元の日本酒、ビール、シャンパン、ソフトドリンクと充実の品揃え。お漬物などおつまみもあります。それではお待ちかねのバスルームをご案内いたします。
ドライヤーは大好きな黒のダイソン。2way のコテアイロンまで用意されています。私は旅行の荷物を極限まで減らしてもコテを持っていくタイプでして、こちらにはお部屋にご用意があると事前に知り、大感謝で家に置いてきました。アメニティもすごいです。イギリスのブルドッグ、フランスのデタイユ、日本のコスメデコルテなどゴージャスなスキンケア製品が並んでいます。歯ブラシ、カミソリ、ブラシ、ヘアゴム、シャワーキャップ、コットン、綿棒、ヘアバンド、旅靴下、体を洗うタオルなど必要なものはすべて揃っています。お化粧室も明るく清潔で、トイレは TOTO のネオレストです。タオルウォーマーの存在がありがたいですね。お風呂場はまず手前にシャワースペース。そしてその奥には楽しみにしていた温泉です。館内すべてのお風呂が加水加温なし 100% 源泉かけ流しの温泉なのです。お外にはこんなに大きな露天風呂が鎮座しています。大人 4,5 人くらい入れそうなほど広い浴槽です。目の前を流れる川と四季折々の美しい景色を眺めながら澄んだ空気の中で入る温泉は至極の癒し。心からリラックスできました。館内の施設をご案内いたします。まずはじめにご紹介するのは趣のある露天風呂。湯の花荘では館内にあるすべてのお風呂が加水や加温をしていない 100% 源泉かけ流しの温泉です。毎分200リットルもの温泉が自然に湧き出ています。ちなみに環境省が定める湧出量の目安によると、利用者1人当たり毎分 0.5 リットル以上あれば望ましいというレベルだそうです。常に新鮮な温泉が豊富に湧き出ているため、かけ湯も源泉かけ流し。露天風呂は左右に分かれて2つあり、チェックイン時から24時までは50分ずつの貸し切り制、翌朝6時から9時半はそれぞれ男女別に分かれ自由入浴となります。心から癒される絶景の露天風呂です。どちらの露天風呂にもタオルとお水、そして日本酒が用意されていました。今度は内湯の大浴場を見てみましょう。デトックスウォーター、オーガニックのジンジャーピーチティー、おさ湯が置かれていて、どれも嬉しいセレクトです。綺麗に清掃されている脱衣所には基礎化粧品やアメニティが完備され、お部屋から何も持たずに来ることができます。マニキュアまでありました。泉質はナトリウムカルシウム塩化物硫酸塩炭酸水素塩泉、低調性で pH 値 6.8 中性の温泉です。泉質の名前の長さから温泉の成分がすごそうとお気づきいただいた方もいらっしゃると思います。簡単に説明しますと、温泉の中に溶け込んでいる物質の総量が温泉 1kg に対してガス性以外で 1000mg 以下だと単純温泉、1000ml 以上あると多い成分が泉質名になるのですが、こちらの温泉は陽イオンも陰イオンも成分が豊富なため、ここまで長い泉質名になっています。成分が濃厚な温泉でありながら pH 値が中性だからか肌当たりが優しくて全く湯あたりしませんでした。続いてご紹介するのは離れの宿泊者のみが利用できる特別な場所、足湯テラスです。ここで足湯に浸かりながらドリンクの出前を注文することも可能です。
水間即熱を体験できました。全11室の客室の中で離れのお部屋は上位2室のみ。今回宿泊している出雲とお隣の武蔵のお部屋です。きっと皆様はもう一つの離れのお部屋もご覧になりたいですよね。ぜひということで見せていただきました。武蔵のお部屋は定員4名80平米、こちらも広々したお部屋でカウチソファーの置かれたリビングルームとセミダブルサイズのベッドが2台入った寝室。その目の前に広がるテラスは川に沿ってダイニングルームまで続いています。太陽の光が差し込む明るいダイニングルームの先にはゆったりとした石造りの露天風呂。日光国立公園内の大自然に囲まれた環境ですくすく育つ木々たち。木々がたくさんの水をたたえてくれ、その水が巡って温泉となっています。武蔵の料金も最後にまとめて発表いたしますね。人々の憩いの場、ロビーでは時間帯によって変わる様々なドリンクやお風呂上がりに嬉しいアイスキャンディー、生ビールも置かれています。本や雑誌もたくさんありますので、お好みの場所で時間に縛られず、とにかくのんびり過ごすことがおすすめです。飾られている品々も美しく暖かくて居心地の良い空間でした。お部屋に置かれていた備品やお菓子、地元の作家さんの作品などが並ぶセレクトショップでお土産を探すのも楽しい時間です。その奥には洗練された雰囲気のマッサージルームが備えられており、至れり尽くせりの設備が整えられています。楽しみにしていた夜ご飯のお時間です。食前酒に柚子酒が供されました。前菜は晩秋吹き寄せ盛り。吹き寄せとは色づいた様々な葉っぱが風に吹かれて一箇所に集まった様子を表しており、秋に使われるお料理の名前です。秋の味覚を目でも楽しめて嬉しいですね。締めのお食事は目の前で炊いてくださいます。なんと本日は松茸の炊き込みご飯、嬉しすぎます。お椀の那須高原小かぶ、鶏肉煮込みきっか仕立て。焼いた松茸が入っていて、お出汁に旨味が出ています。お作りは4種類。亀の器にはヒラメのからすみあえとマグロ。お花の器にはサンマとタイの昆布締め。お醤油と入り醤油でいただきます。ぐつぐつとお釜がいい音を立て始めました。肉物で栃木和牛のステーキ。とっても脂が乗っていてジューシーです。ポン酢かお塩、お好みでわさびをつけていただきます。焼き加減は石の上で調整が可能です。お口直しに揚げかますの南蛮漬けと高原大根の柚子漬け。お肉の後に酸味のお料理が出てくることでさっぱりさせてくれます。煮物は金目鯛の魚煮。下には泡麩があり、上から大根おろしのあんがかかっています。日本料理のあんが大好きです。続いてのお料理は中皿として三陸の牡蠣と秋野菜の朴葉味噌がけ。栗やきのこの美味しい季節ですね。
ご飯が炊き上がりました。蓋を開けた瞬間に松茸の香りが広がり、この上ない贅沢。とっても美味しいです。水菓子は季節のフルーツと杏仁豆腐の2皿。非常に甘い柿とピオーネ、ザクロ、滑らかな杏仁豆腐は上にあんずが乗っています。先ほどの炊き込みご飯おかわりしたかったけどお腹がいっぱいでと思っていたら、残ったご飯はお夜食用におにぎりにしていただけるのだそうです。親切なサービスです。食後にロビーへやってきました。時間帯によって提供されているドリンクの内容が変わり、白ワイン、赤ワイン、焼酎、ウイスキー、梅酒が加わっていました。客室数が少ないためゆったりと過ごせます。暗めに落とされた照明とクラシック音楽が心地よく、私もこの上質な空間で束の間のディジェスティフを楽しみました。ロビーの一角には渋くて素敵な5本が並んでいます。おかみさんのお父様が大切にされていたものだそうです。お部屋に戻ってきました。湯の花荘のあるこの場所は標高がだいたい540メートルほど。11月上旬でも朝晩は気温が1桁台に下がります。寒い中でぬくぬくまったり温泉に浸かるのが贅沢ですよね。おやすみなさい。おはようございます。最高の朝風呂です。少し肌寒くて景色は美しくて本当に温泉が心地よい季節になってきました。ネスプレッソでモーニングコーヒーを入れて玄関の外に届いていた朝刊を読んでちょうどよくお腹が空いてきました。朝ごはんのお時間です。お食事処の個室でいただきます。木箱の中には色とりどりの小鉢。旨味が濃厚なオニオンスープ、炊きたてのご飯など温かいものは着席してから提供されます。美味しい白米のちょっとした秘密。手作りの備前焼き団子と一緒に炊かれています。ちなみにお粥をリクエストすることも可能です。そして出雲の宿泊者のみの特別なサービス。料理長が自ら個室内でだし巻き卵を作ってくださいます。とても優しい方で、お料理のことから那須塩原の温泉のことまでいろいろなことを教えていただきました。目の前で調理していただけることや出来たてを味わえることもそうですし、普通の旅館ではあまりお話しする機会がないお料理の方とコミュニケーションを取れるのも嬉しい体験です。湯豆腐は素朴な優しい風味がほっと心まで温めてくれます。焼き魚やサラダもあり栄養満点。手作りのドレッシングも美味しいです。海苔はパリパリですし、細かいお気遣いが嬉しいですね。朝食でありながらまるで夕食のような豪華さ。最後にさっぱりと水菓子をいただき、その後は場所を変えてゆっくりとコーヒータイム。癒しのロビーへ参りました。
冬は雪景色、春は桜、夏は新緑ときっとどの季節も美しいのでしょうね。チェックアウトをした後、近くの渓谷へ行き、森の中のベンチに座ってお昼ご飯をいただきました。お弁当は1段と2段があります。1段の方は栃木県の地鶏である一国野州鶏を使ったこだわりの2色そぼろ。2段の方は様々なおかずが盛り込まれた彩り弁当で、紅鮭、卵焼き、ちくわの磯辺揚げ、鶏つくね、エビの姿煮、きんぴらなどなどたくさん入っています。連泊時の昼食にも行楽のお供にも最適です。アクセスについてご案内いたします。割烹旅館湯の花荘は栃木県那須塩原市に位置しています。車の場合は最寄りの東北自動車道西那須の塩原インターチェンジから20分。東京の都心からお宿までおよそ2時間半くらいです。公共交通機関をご利用の場合は、東北新幹線那須野で東京駅から那須塩原駅まで1時間15分。那須塩原駅からお宿の目の前まで JR バスで1時間です。それでは料金の発表に参ります。約112平米もある最上級客室出雲のお部屋。豪華な夕朝食2食付きで大人2名の合計金額はおいくらでしょうか？正解は16万7200円からでした。もう一つの離れ武蔵のお部屋は13万4200円からです。栃木県那須塩原市のふるさと納税の返礼品として湯の花荘さんの宿泊券を出されてもいますので、そちらもおすすめです。概要欄にふるさと納税のリンクも貼っておきますね。ご感想やご質問などお気軽にコメント欄へお書きくださいませ。最後までご覧いただきましてありがとうございました。